工具箱で、パニアケース。コーナンで、2つ購入。5ミリアルミ板で、ステイ製作。エアーカプラで、車体と接続。カプラーとステイを、ボルト止め。メスカプラーを回して、ネジを仕込み。あ、ここぴったり。2掛けフックに、ボルト。ワンタッチで、装着。2掛けフックのボルトは、ノブナットで、完成。容量は、こんな感じ。後ろから、名古屋、大阪、姫路、岡山、忍者でござる。